台湾に行ってたの。そうです。台湾の若い子、いいね、うん、ピオカはもともと売ってたんですか、これは。台湾からだ。震災された当時、うん、台湾人の方が結構来ました、来ました。あ、そうです。台湾の缶詰とかもらいましたもん。台湾、残念。台湾大好きだから。台湾大好きでしょ。今って開いてますか。あ、大丈夫ですか。あ、どうぞどうぞ、リラックス。すみません、失礼します。はい。YouTube ですか。鈴木的日常っていう。そうです。鈴木的日常生活。はい、自分台湾の方に留学行ってて、台湾の人に向けて動画撮ってて。あ、そうなんだ。台湾のお客さん結構。この前台湾の。本当ですか。インドネシアとか来るから全部インドネシア語でメニュー書いてある。あ、本当だ。インドネシア語とあと英語で、はい。観光客の方ですかね。もう観光客で来たり、大学の先生で英語教えに来てたり。恥ずかしいね。さっき通った時にすごいなんか音楽が流れてて、あ、これ作ったんですよ。知り合いのおっちゃんに作ってもらった。知り合いのおっちゃんが作詞作曲。台湾に行ってたの。そうです。でもう帰ってきたの。はい。じゃあ台湾の人、はい、大好きですよ。台湾。あ、本当です。台湾の若い子いいね。うん、親日家の人多いから、好きな人が多いから。結構来た、結構。なんかおすすめ、おすすめは一番天沼500円のたこ焼きです。気仙沼はたこ。ああ、そうなんだ。気仙沼で、あと粉とかは全部大阪。じゃあたこ焼きと、あとホタテ丸っていうのは、なんか大きいホタテが全部入ってて。ホタテはここのホタテなんですか。そうそう、全部でっけえの。じゃあホタテ丸とたこ焼きで。たこ焼きでお願いします。ありがとうございます。今コロナになっちゃったから、はい、聞いたけど、前はね、ここ全部外国人だった。タピオカはもともと売ってたんですか、これは。台湾からだもん。台湾だよ。ああ。台湾から仕入れてた。本当ですか。うん、台湾に行ってたんだ。お母さんが台湾人で。あ、そうなんだ。そうなんだ。はい、最後はごちそうさまでした。あ、いいえ。さすが3回からお裾分けいただきました。お兄ちゃん台湾で行ってた。どのくらい行ってたんですか。大学 4,5 年いました。この前に来た、東北大に来てる台湾の男の子3人来たんだけど、性格いいわ。日本語喋れるの。うん、日本語喋った。ほんでもう一人ね、台湾から来た女男の子で、その子は一人で来たんだけど、あの子もよかったな。みんなやったのいい。はい、どうぞ。ありがとうございます。すみません、いただきます。はい、はい、どうぞ。暑いからね。めっちゃうまいでしょ。あ、よかったよかった。やばい、久々に食べました、こういうの。チーズも美味しいよ。あ、チーズも。チーズめちゃめちゃうまそう。ここのお店はいつからあるんですか。本当だ、ここは震災前にやろうと思って用意してたんだけど、流されて。あ、はい。自分たちで小屋建ててやってたの。ここはね、3年前かな、新しい。もっときつくなったらやろう。すごいでかいですね、ホタテ。一個一個大きいですよ。はい。してんだから、台湾の人、たこ焼き気に入って食ってくれる。ピオカもある。はじめに。うまっ。ボロのテントで。ボロのテントでやってたのさ、スナメで流されたから。ああ、同じところですか。うん、ここで作って。はいはい。廃材で。車の後ろにテントを置くのね。あ、そういうことか。それがキャンプ用のテントに囲んだわけ。はい、あ、こういうことか。ほんで風飛んでくんだよ。ボロボロでやってたんだ、汚い。このやつなの。すごいですね。半泣きで。さあやりましょうって、津波で全部流れる。はい、おしまい。大体ね、この2階ぐらいまでやる。ここの2階ですか。そう。あの時はどうやって避難したんですか。僕はその職場があって、夕方から仕事してたんだけど、はい、ちょうど地震のちょっと前に中入ったの。もうそろそろ仕事着替えようと思って、そしたらぐわー揺れたんだよ。階段降りてったら、はい、壁は落ちるし、めっちゃ壁とか埋め立て地だから、こうかがんでんのさ、立ってられねえから、はい、車置いてたの、海の真ん前に。車海の前だから、はい、それを動かして駐車場へ持ってたわけよ。海の前だから流されると思ったから、歩いてどこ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 来たのさ、はい、そしたらこっちで呼んでたら、松下早く来いって課長が。上見たら空がグレーなのさ、津波って巻き上げるから。ああ、こっち行ったらさ、ほんでこっち右見たら、おっちゃんとおばちゃんがなんか軽音のとこでワイワイ揉めとるみたいな声出してるさ。だから大きい声飛ぶから、早く逃げろって言ったの。逃げねえんだよ。ほんでもう仕方ないから、もうすぐ入ったの。あ、5階のビルだった。そしたら入ってすぐザーッと。ええー、やばよく生きてた。1回目はね、こう
駐車場の自転車が流れて車流された程度で逃げば大丈夫だって2回も来たら亡くなっちまった。一瞬で隣にそこから来てたおばちゃんがいるわけ、うん、逃げてきた。そのおばちゃんが俺うちの家ってわけよ。どう慰めてるのかな。おばちゃんはここの前にいたんだよ。え、これ何ですか。震災の時にほら燃えたとこ。俺んとこどこや。こんな船が俺の目の前に来たのさ。もう終わりだと思った。あ、今行ったとこがここ。ここえ、ここですか今の。そう、これ市役所。これがそこの市役所。家流れてるでしょ。こんなもん見たよ。家バンバン流れてたもん。これこれこれ燃えてるとこ。ここうちの俺のいたとこに近いとこ。僕の車はね、僕の車はぺったんこになって半年前出てきたの、うん、海のとこから。そう、上の方にあったのね、ほんでへそくり隠してたの俺。えで、100万ぐらい隠してたんだよ。山で、登って上がってったら、なんもねえの。だからそういうことをするから、神様はねえんだって。だって お袋が隠しとけって言うから、お前なんかの時のためにって言うから。なんかそんなことするから、ダメなんだって。うまそう。しかもホタテめっちゃでかいっすねこれ。ずっと500円でやってる。たぶん絶対にあるしね。学生行くから子供とか高校生とか。500円安いよ。まあ今台湾から今日本に来れるようになったんですよ、ね、はいはい。今後観光客増えていくと思うんで。ああ、ぜひぜひ。台湾大好き。台湾大好きだから。台湾大好き。タピオカはなんでやろうと思ったんですか。タピオカはね、もう3年前からやってるの。それはなんか台湾の影響とかあるんですか。うん、台湾から仕入れてる。ちょっといただきます。はい、あれはね、台湾から直接入れたからよかった。うん、あ、うまっ。おいしい。うん、てかめっちゃ柔らかいですね。タピオカ。懐かしい。懐かしいやつ。台湾でよく飲んでましたよ。あ、そうだ。だって本場だもん、はい、タピオカ。台湾の本場だもん。パパ台湾には行かれたことありますか。ないですね。本校は何回かあるけど。あ、そうだ。ママ行ったことはない。俺行ったことない。震災された当時、うん、台湾人の方が結構来ました来ました。南三陸は寄付してもらったっちゃ。台湾、うん、台湾から南三陸とかに、はい、いっぱい寄付来ましたよ。あと支援物資とか。あ、そう。台湾の缶詰とかもらいましたもん。へえ。中国まで書いてあって、はいはいはい、で台湾からの支援ですっていうのを、うんうん、もらいに行きましたもん。へえ。ごちそうさまでした。はいはい、美味しかった。美味しかった、よかった。あれは気をつけて。はい、ありがとうございました。美味しかったです。行ってきます。またごちそうさまでした。行ってきます。行ってらっしゃい。行ってらっしゃい。こんにちは。何か映すの。そうですね、 YouTube ってご存知ですか。わかんねえもんね。103歳にもう少しじゃんだ。え、103歳にもう少しでやりますんで。103歳ですか。おいくつですか今。今102歳と10ヶ月過ぎだ。ちょっと映してもいいですか。恥ずかしいね。102歳。うん、102歳とね、11月20日だ。うわ、すげえ。めっちゃハキハキしてますね。でも口だけ。頭も足もよたよた。すごい、お元気で。気仙沼の方ですか。うん、今は散歩ですか。散歩っていうか歩かないとね。ますますね。痛い痛いってかばってるとね。すごい。あ、まだまだ若いからいいね。こんなにまで本当長生きすると思わない。でも神様がちゃんと生かしてくれっかな。今からちょっと海の方に。あ、海の方にね。どっからでも抜けられっから。もうちょっと行ってこうも行けるし、こっからも行けるし。わかりました、行ってみます。うん、すいません、お時間ありがとうございました。お気をつけて。はいはい、どうぞね。はい、あんたもね。喜欢这个优质的创作者，就赶快去 follow 他哦！你有发现其他更具爆红潜力的影片吗？赶快投稿给达人秀吧！点击下方观看更多有趣内容。